この消費税減税、本当に検討しないんですか、総理、いかがですか。われわれもですね、何もしないんですから、はっきりさせてください。何もやらないって決めつけは、私は議論として適当だと全く思いません。それは今まで決めたことじゃないですか。だって、それじゃ足りないから言ってるんでしょ。じゃあ何やるんですか、いかがですか。私たちはこれ、参議院選挙でですね、国民に判断してもらおうと思ってます。ね、ぜひ選挙でこれ、決着つけようじゃないですか、総理、いかがですか、これ。何度申し上げてますが、それはそうでしょう。